これについては何とかしてもらいたい。産経新聞2022年5月10日今糞の層が起こってるところの名前ちゃんと言いたくないんで、うくうくの農産物9000万トン輸出できず巨額損失と支障、人についてはかわいそうが命取りって見捨ててしまう私ですが、農産物はなんとか救い出した方がいいと思うんです。本当に日本の農業、世界の農業がやばいところにいるのでなんとかならんのか。でもこれご計画なんかな、やっぱりな。記事によりますと、元コメディアンの善田さんが代表を務めているウクウクの首相シュミハリさんっていう方は9日南部オデッサなどの港湾が港が恐ろしいの軍の侵攻で封鎖された影響でアフリカやアジア欧州に向けた農産物9000万トンが輸出できない状態にあると明らかにした。経済損失は連日1億7000万ドル、日本円にして221億6000万円に上るとしている。ウクウクのメディアが伝えた。この首相のシュミハリさんは9日 EU の欧州連合の大統領ミシェルらと共にオデッサを訪問して、ちょっとおっしゃったことがあんねんけど、やっぱ隠語で、世界はプーチャンの国がウクウクの港をどう封鎖し食料不足を引き起こしているのかを見る必要があると語った。世界食料計画は声明で、封鎖の継続は世界の食料危機につながると懸念を表明、港の再開を呼びかけている。これはもうご計画なんやろな。私は戦時中までに出版された先人の書を紐解いて Amazon Kindle 電子書籍で出版してきました。この世の中は世界を牛耳る大きな勢力っていうのがございまして、資本主義、社会主義、共産主義、この3つの主義はその勢力の大元が作ったもので、単に揉めさせるために作ったんやろなって見ています。資本だけが自由に楽しく暮らせ、社会共産は必ず辛い思い、痛い思いをさせられる。活動家の連中はこの人たちかわいそうでしょ、なんとかしてあげないとって言って日本人に同情をさせようとするけど、ここはですね、計画のもとにえらいことをなさってるんやから、余計なことに首突っ込みなさんな、独り立ちがええやんって私は思ってしまう。我が国日本は資本主義国です。そして敗戦国でもありまして、日米同盟があるからなんとかなってきたっていうことを念頭に置く必要がございます。で、先ほども申しましたが、資本社会共産、この3つの主義、世界を牛耳る大きな勢力が作って、一番最初に社会の窓主義国にして、続いて友さんにしていくっていう計画がございます。で、恐ろしいあーの核の命が成功した時、ひととびに友さん国になってしまいました。友さんって共産のことを言います。これね、つべ的に友さん国って書いたら黄色マーク、広告制限つけたりしようねんな。国っていう言葉があんま好ましくないのか、友さんがあかんのか。友さん一言だけやったら OK やからすねんけどな。私12年ほど前に大阪戻ってきて、その時20年ほど東京にいたので、標準語のエセ関東人やってたんで、人前で関西弁イントネーションで語るなんて夢にも思ってなくて、そんなんしたら受け入れられないと思っててんけど、この時代関西弁便利やんな。しかも丁寧な言葉で展開するよりもジャックバランと、まあ、こんな感じに言うとけば、 A の愛ちゃん余計なの入れましたけど理解できへんみたいでおもろって感じやねんけど、とにかく混乱と破壊を目的としていろいろやってるところがあるっていうことを念頭に置いて、自分たちが何を選べばなんとかそこを乗り切れる、何を選んだら最適かということで考えて、したたかに生きていかないといけないなと思いました。かわいそうが命取り。友三国で行われていることは見て見ぬふりが一番の対処法やと私は思って、難民に関することは全く見てないんですね。そもそも社会の窓主義国、友さんの国になったっていうことは、ご先祖様が、そこに住む人たちのご先祖様が核の命を起こして大暴れして、建物をぐっちゃぐちゃにして新たに作った政府に別の勢力が入り込んだから、
資本家は悪、俺たちは搾取されてるんや言って洗脳されてを暴れしていって、プロレタリアート独裁を夢見てそこら辺を破壊していったい。プロレタリアートっていうのは貧乏人のこと、貧乏人独裁政治、資本家は悪、俺たちは搾取されてんやって刷り込むやつがいるんですね。で、資本はもう限界に来てるとか、もっともらしく言うてるやつって悪い酸っぱい勢力の回し者で言わされてんのかなって観察してみるといいですよ。私は世界を牛耳る大きな勢力に関してはそういう世界やから仕方ないなってクールに見てます。これを知ってみんなで戦わないといけないなんて全く思ってません。だってさ、我々が生まれるはるか昔から計画していることを着々とやってはんねんから、工作員になる人たちが混乱と破壊を目的に動いてんねんから、そいつらの心と身を混乱させて破壊した方が面白いやんって思って、私は必殺知らん顔、必殺無視無言。共産国で生まれ育った人ってちょっと我々とは違う教育を受けていて、嘘つくの当たり前とか思ってるねん。本当のことを言ってしまうと命の危険があるとか、そんなんと関わるの面倒くさいし、私は自分の人生に厄介でしかないやろなと思ってるので一切見ないことにしています。共産国の人たちの宿命カルマとかうちら関係あれへんし、関わってるとキリないし人生あっちゅう間に終わるから、知らん顔推奨ですよ。共産主義者はお口べっぴん笑顔の悪魔、仲間になったら必ず恐怖で支配して指令によって動かそうとしてくるんですよ。私、先人の書を紐解くきっかけとなったのは、社会統計の実に偉いとされる肩書き立派な名誉教授おじいちゃんとお仕事させていただくとても光栄な機会に恵まれまして、その方全くリスペクトできない、政治学者ってこの程度でなれんの、てか社会統計なんなん、その時の責任者がその人のことを信奉してたみたいやねんけど、そいつは定年後共産委員として生きる宣言をしたって聞いたんですね。その時はああなるほど、だからあの時ああやったんやって納得がいったんですけど、共産って共産のことやねんけど、社会の窓主義インターナショナルと共産国際共産とコミッテルのことやねんけど、もともと同じ組織やったんですよ。根底マルクス、日本共産党と中国共産党は同じ組織で、コミッテルって言われてる国際共産党の一支部同士、世界各国のコミッテルは国際共産党の支部なんですね。で、私ツイッターやってた時、コミッテルはもう消滅したんやって突っかかってきたやついるんですけど、そういうどこの馬の骨かわからん雑魚に時間使うのもったいないと思ってるので、当然必殺無言無視するでブロックしたんですけど、コミッテルって消滅したように見せかけてあるやろって私はずっと思っています。コミッテルの指導団体が昔から分かってるんです。それは自由なおそうめん屋さんって私は呼んでます。自由フリーおそうめんメイソン、よくイルミナなんとかいう名前出てますけど、私は先人の書を紐解いて歴史の真実ごそごそした中で、そのイルミについてはなかったんで語ってないんですね。ちなみに私が日々語っていることって先人の書を紐解いてそこに書いてあることなんですけど、それ読んだだけではよくわからないので、今現在の辞書とか百科事典で調べて何や書いてあるやんっていうレベルですから、信じるも信じないもとかそういう神秘的なお話ではございません。共産国の人たちの宿命カルマとかうちら関係あれへんし、関わってるとキリないし人生あっちゅう間に終わるから、知らん顔推奨ですよ。自由なおそうめん屋さんのお眼鏡にかなった人しか大統領になれない国がお米の国って書くところ、今でんでんじいさんがやってるところアメリカやねんけど、盛大なプロレスが行われてる。で、この食料のキーもご計画の一つやねんやろな、とりあえず備蓄しとけって2、3年とか言ってる人いるけど、それはちょっと違うかな。調味料だけ買うときやローリングストックしときやっていう動画を前々回かな出したんですけど、私が最も大切なのは日本国、そして我々の生活、他の国のことはどうでもよくて、親日やったらええとかそういう問題ではなくて、そんな言葉遊びから、日米同盟のもとにお米の国って書くところがウクウクさんにつく、タイの湾につくって言うたらそれはそれでいいのよ。でも
国民は感情的にならず、そういう政府の方針ってか社会のからくりの方針やから仕方ないね、とにかくうちらさえよかったらええやん的感覚にした方がいいですよ。今の世の中、この世界は。